で切り方は分かってるけど、設定の仕方によっちゃここのラインが変わってきますよね、はい、ここのラインを下にするのか上に上げるのかっていうのはやっぱりまずはここなんですね。ここを下にどんどん下にしていくとラインはどんどん重くなっていくと思ってください。で、上にこれを上げていくとここも上がってくるっていう感じですね。で今ボンノクボのところからこう開けてるんですけど、大体ここが基本です。まあ俗に言うグラジエートボブをこうやって切るようなもんですよね。こうやって切るような感じで切るっていう。グラジエートボブをこうやってここに前こうやって合わせてこうやって切ってましたよね。これと全く一緒です。これのもっと極端版っていうですね。これでちょっと切っていきます。これ真ん中を切ってグッと持ち上げて、この時にここをね結構こう絞り込むのか、このままこうやってまっすぐこうやるのかでよってはもう全然出方が違うんですよ、切られ方が。まっすぐこれをしっかりこうやってピュッとこうしっかりつけてこうやってで1センチぐらいですね。これで切ります。そうするとここがこうやってコンケーブに切れるんですよ。見えます？コンケーブに。だけどこれまっすぐこうやってまっすぐこうやって切ったらそんなにコンケーブには切れないんですよね。ちょっともう普通のレイヤーに近いぐらいになっちゃう。これやっぱギュッと入れるんだったらここにこうやってひっつけながらこうやってひっつけてこう切った方がどっちかというとコンケーブにはなりやすいです。でこっちもギュッとつけて同じ長さなんだけどギュッてつける方がこれだけもっとここで切れますでしょ、これ中身が。そうするとここに強いコンケーブがこんなコンケーブができます。だからこれもこういうコンケーブをつけたいのか普通のレイヤーをつけたいのかによっては今みたいにただ単にこうやってスーッと上げて切るのか、こうやってひっつけながら持ってきて切るのかによってはここのコンケーブの形は変わるしここの薄さも変わります。ひっつけて切った方がここはシャギーになります。ビャーってここまで大丈夫ですか？でその時に保険としてこれを板状に切っとくっていうことです。板状にこうやって板状に切ることによってそうですね、板状に切ることによってここの長さは割とこうキープされたりするんですけど、だけどこう切り込んでいくから別にこう逆に残さない方がいいですね。残すとめっちゃ重くなるんで、はい、でそれから今度ここをゴールデンポイントからここまでを2つに分けます。そしてこうトップポイントもしくはゴールデンポイントから1センチ下をこう2個分けて、そしてここの上をオーバーセクションとして1つと見て、でその間を2つにするとかですね。大体そんな感じですね。このオーバーセクションをまず取っといて、そしてイメージの中ですよ。イメージの中でここのゴールデンポイントから1センチ下を通るライン、大体ここがここの目尻の延長線上から入ってきたこのラインからずっとこう来たラインがオーバーセクションじゃないですか。だからオーバーセクションはアンダーセクションのボリュームには一切関わりがありませんから、だからこれは別個だと思っといて全然結構ですね、だから問題はこのオーバーセクションを抜けた下のこの2つのパネル、このパネルが
このアンダーセクションとフォルムを左右するんだよって覚えてるといいと思いますね。はい、はい、そこで、次いきますね。これこっからここまでを2つに分けるんですけど、この時も、若干こう前下がりにしといた方が、分かりやすいので前下がりにしますね。でこう下ろします。さあこうやって下ろしてきた時に、今さっき言った榊間さんのここのラインが今度は影響してきますよってことです。ここのラインがここに出てくるラインの一番最初の取っかかりなんで、これどうしますかってなっちゃうじゃないですか。そうするともうここが関係ないんだったらもう下とこれつながりませんよね。だからここを単品でこうやって下ろしてきた時にもうここでラインをこうやってイメージして切っちゃう。上にこうやって持ち上げてこうやって切ってもいいんですけど、どっちみちこうやって乗ってくるようにですね。でもしくはこれもうワンレングスでこうやって切っちゃうんですね。ちょっとワンレングスでちょっと切っちゃう。そうそう切れないですね。それね、これね。ワンレングスでちょっと切っちゃうんですね。でこのようになってきます。だいたい耳後ろがここのラインからの始まりみたいな感じですね。そしたらこれ2番、今さっきの2段目で、この2段目がちょうどこの耳上のラインになります。これを落としでもこの時もワンレングスで下でもう切れてたんだったら、もうこれはここに合わせてもうこのラインで切っちゃって全然大丈夫です。このラインで、角度がついてるので、もうここでまたワンレングスにする必要もないんですよ。だけどワンレングスでこうやって不安だったら一回ワンレングスにしてこうやってちょっと持ち上げて切っといて、後から縦スライスでチェックしても絶対にこういうラインになってます。ワンレングスにしたとしてもここがこう入ってるじゃないですか。若干のワンレングスに切ったとしてもここはグラデーションに最終的にはなってます。だから食い込ましたくなかったらもう全部この2段目まではワンレングスで切る方が早いよねっていうことですね。今の話でいくと。このラインでずっとこうやってきますよってことですね。あとは、で次落としてでこっから先はもうグラジエートボブの切り方なんですよ。こうやってグラジエートボブの切り方になっていくんで、ここが離れてるだけだとここから上はもうグラジエートボブの切り方で切っていって大丈夫です。で一回シェイプしたらこっち側に引き込んで、この角度に合わせてこうやって切っていけば前下がりのグラジエートボブが必ず切れます。全部ここの角度で全部切っちゃうんです。集めてこの角度で全部切っちゃうんです。こうやって
そうするとここをベース、ここが一つのベースの前下がりのグラジエート部分の出来上がりです。でここがこうやって削れてるので、当然これブローしたらこれグッと上がってここがギュッと入った、そういうスタイルになってきますね、これね。であとここ四角になってるじゃないですか。ここを後で調節していきます。M ラインに沿ってこうやって出てくるんで、こうやって必ず今さっきのここの最初のワンレングスで落としたラインの角が必ずここに出てくるので、このチェックは必ずしてもらった方がいいですね。角出てくるんでグッとなってるでしょ。でここをこうやって切って、そして今さっきのこの角をちょっとこうやって取って、次です。でこれね、やっぱり斜めでこうやって取った方がこの角を少し取ってあげた方が、仕上がりは、ブローした時にここがこうキュッと締まって入ってくるので、ここは取った方がいいですね。で、もう一度ここのラインをこう見て、ここのラインですよね。このラインがちゃんと切れてるかなと思ってこうやって切って着カットでこうやって切ってあげてブローすればギュンとなったこういうラインか、よくシンビオとか出てくるじゃないですか、これビューって、あれってこうやって後からハサミ入れるんですよ。最初から狙ってこのラインは絶対に出ませんから、あんなのは嘘っぱちですあ、ごめんなさい、嘘っぱちって言うとまた業界の人的に回すんですけど、たまに僕のこういう写真を撮って僕が言った通り書く人いるんですよ、フェイスブックで。いやそれ書いちゃいけないでしょっていうようなことを書く人がいるんですよ。だから松本君って言うんですけど、松本君それを言葉をやめてねって、あそこだけの言葉だからねって一応大人でしょって一応話してるバラしてる、もうバラしてるようなもん、なんか僕が言ってることで、こうやっといて、あとブローして、あとここをこうやって、ここをもうちょっとこうやってあげて、こうやって切ったらどうですか。よくあるこういうふうにこう入ってる丸さはどうやって作ってるんだろうみたいなのがあるじゃないですか。あれはこうやって切るんです。最初から丸いやつなんかできやしないんですよ。最初ここにね、こんなガタガタなんですよみんな。まあこれぐらいはこうやって、それをこうやってちょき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 点でずっとこうやって切っていけばギュッとキュッとキュッとなってきます。それをやればいいです。似合わせとかね、耳後ろとかが邪魔だったりするじゃないですか。そういった場合はもう僕はレーザーとかでこの辺をこうやって出して、この辺こうガーッと取って、こうガーッと取ってガーッと取ると、こう下ろした時にこうキューッとこうでシャーッとなりながら、ブランドだったらちょっと硬いんでレーザーで切ってですね。ただここが立つ人はあんまりコンケーブ入れすぎると短いのビーって出てきちゃうから、ここの長さのあれはちゃんと考えて切ったんですね。一応これがあれぐらいの高さだったらこれぐらいのラインができますよってことですね。だからこっちはもうちょっと高く上げてみましょうか。レザーカットしようと思ったのにねだけどまあこういうのの方がね分かりやすくていいですよね。皆さんのなんかこう
こうやって見たら本当に中がどうなってるかなんかわかんないですよね。では今度ちょっと高いバージョンで、この前の渡部さんがチャンピオンになった時のスタイルみたいにちょっと上の方に、あ、見た？ Facebook チャンピオンだった。あ、そうなの？あ、それはまずいわ。もう今日なんか持ってきてくれるかと思ったのにと古川さんのフェイスブックに上がってるやつ、ああ、いろいろ